カサロ歌舞伎クリエーション、今回はですね、歌舞伎座で、レンジ氏をずっと上演しております。皆様のおかげをもちまして、なんとか無事に毎日公演をしております。本当にありがとうございます。ということで、まさにレンジ氏に一緒に登場している、これはあの小道具のレンジ氏ですね。ホラーホラーレオホラーハウスハウスハウス。今日はね、せっかくなのでレンジ氏の話をしたいと思っております。歌舞伎のレンジ氏のルーツには能の写経というものがあります。で、今日はですね、私が日頃から好意に親しいただいている、また親しくさせていただいているお二人に登場していただいて、まあ能の写経、そしてレンジ氏でも愛狂言で修論というのがございますが、狂言の愛狂言についてですね、お話を聞いていきながら、レンジ氏について3人で投稿していきたいと思っておりますので、早速、お呼びしたいと思います。ありがとうございます。すいません、あの茶番で失礼いたしました今日はですね、坂口さんと、まあ、野村太一郎君、太一郎君と言ってます。坂口さんは僕、高信さんと呼ばせていただいてるんですけれど、3人で投稿していこうと思っております。まずその前に、そうです、僕らのきっかけなんですけど、まさに写経とレンジしたんですね。そうですね、もう10年ぐらい前ですね。僕が20歳の時だったとぐらいですね。あの海老蔵さんの古典への誘いというので、赤字師をずっと笠原さんがそれこそ小辞書されて、で、私も小辞書をずっとしてましてですね、お宅が近くだったので巡業出て帰ってくると一緒にはい、そこからですね、本当に親しくさせていただいて、ご近所付き合いなんですが、実は太一郎君もご近所付き合いそうですよね、結局太一郎君とは、まあ、あのお父様の万能寮さんと母の、私の徳穂、東徳穂との、まあ、親しいつながりもあり、小さい頃から一緒に舞台も出てるんですよね。そうなんですよね。なんか後々気づいて、なんか気づいた頃には遠い存在だったような感じがします。そんなことないですよ小さい頃こう会ってたんですけど、なかなか会えずにいたのも、縁をつなげてくれたのも実は高野さん。もうそうですね、私はたちはあの一緒にグループで会をやったりしてまして、うん、その流れで、あの実はよく子供の時に会ってたんだって話を聞いて、じゃあ久しぶりにとっていう引き合い、私が仲人ですね。仲人ですね、こういう状況で合わせてもらった本当に。能と歌舞伎とこう狂言の方がお食事されたりとかされるもんなんですか？本来はあまりなかったんですけど、その巡業、まあ劇場さんの古典の座いとか源氏物語とかでご一緒することが多くなって、うん、皆さんちょっとそういう交流が深まったっていうところですかね。うん、本題に行きますと、写経からまあレンジ氏になって、僕もその巡業で写経をまあ初めて拝見して、もちろんルーツだなと感じることはたくさんあるんですけど、高信さんとして、まあもう最初から本題というかあれですけど、どう感じられますか？やはりでも歌舞伎というのは、あの獅子物っていう、じゃあまあジャンルというか、あのレンジ氏だけじゃなくて、その獅子のもの作品群っていうのがございますでしょ。私どもはその写経しかないんですね、獅子のものっていうのは。で、獅子の音楽自体があのもう途絶えてたそうなんです。あの最初の室町、いくら私たちがあのルーツと言っても、その復活させたのは江戸時代の中期なんですね。あとその獅子の音楽を使うものには、その望月という獅子頭をかぶって仇討ちをするやつですね。それはあるんですけども、あの獅子に関しては歌舞伎でなさってる方がこう本当に舞踊の要素と、あとやっぱりその見せる要素というか、それは非常にあの強いなと。こちらも体の動きとしては、なるほど、能がやってることはそのようにあの見えてるんだというようなことですね。例えばあの頭を振るっていう場合には、私たちこう左と右とこういうふうにしか振らないんですけども、それを常に匂いを嗅いでるというような演技になる、そういうことは私たちはそういう意識じゃなかったですね、あれを拝見するまで。そうなんだ。まあ、僕らですと修論修論って言っちゃうんですけど、あの愛狂言ってのはどういう感覚なんですか？その、まあ、僕らで言うとレンジ氏のその毎日分についての間にありますけど、能の写経の愛狂言は修論ではなく、そうですよね一人で、まあ、立ち喋るという、まあ、千人が出てきて、うん、まあ、写経のお話をするというところが、うん、まあ、能の中の愛狂言、うんうんうん、で、まあ、その中にいろんな種類が大勢出てきたりというようなこともあるんですけれども、まあ、修論は修論で独立した狂言としてやっておりまして、うん、まあ、大体45分ぐらいの結構対局になるので、愛狂言としてはあまりちょっと向かないんじゃないかなと個人的にはやはり思うぐらいの
演目です、ね、そこですよね。だからその川崎もかみもそうですけど、なぜ取り入れたのかっていうところも面白いなと思って、うん、脳での脳内狂言って狂言丸々1曲やるってことはほぼないんですよ。何曲かしかないんですよ。あ2曲ぐらいね、結構音だと。おそうですね、モンザと、いく、もうちょっとあるんですけど、はい、大勢の音もないとか、もともと能で結構ボリューミーな中に、うん、一発ボリューミーになると本当、そうそう2時間もんじゃないけど、そんなことないですか。そうですってなりますよね。そっか、でも45分不修論を言ったら、その多分歌舞伎を切り取ってるって形じゃないですか。そうですね、やっぱりこう、後々の時代が、うん、まあ、変わっていくにつれの狂言のいい部分というものがどんどん取り入れられているのではないかなと、まあ、僕らはきちんとした今の形をやっておりますけれども、まあ、そこの修論の一番面白い部分というか、まあ、見てほしい部分というところが歌舞伎の中の、まあ、その愛狂言に取り入れられているのではないかと思います。うん、歌舞伎って言い方悪いけどちょっとずるいとかありますよね。なんかこうまいとこだけこうキャッチアップしてるっていうか、どう思われます。なんかそれがですね、やっぱりね、よくね、お能のことをご存知ですよ。というのはやっぱりあの まず蓮智氏という名前は宝生流の名前なんです。みんな借境なんですけども、うん、蓮智氏という小垣ですね、特殊演出があるのは宝生流なんですよ。私たちは王子氏というんですけど、でそういう、まあ、名称のこと、それでまたその2台出すこともありますけど、3つ出される方もいらっしゃいますよね。あ、はい、あります、あります。あの2乗台を3つ、はい、でそれもそれで喜多流って流儀がしてる方あるんですか。あるんですよ。そう、全然知らなかった。それだからいろんなことをちゃんとご存知で取り入れてらっしゃるんですよね。大丈夫、なんかどうですか、まあ、狂言のものでも、まあ、今月も棒縛りをやってますけれども、狂言と歌舞伎との、まあ、比較といいますか、うん、いや僕は能も好きですし、まあ、どちらかというと狂言よりも能と歌舞伎の方が好きかもしれないっていうぐらい、まあ、狂言の順位がまあやってる本職だから下がってるのかもしれないですけども、まあ、演目に関してというよりも、まあ、個人的な感覚としては、まあ、どちらかというとなんか非常に中途半端のポジションにいるのが狂言かなと。まあ、能ほどなんかの台本も構成されてなく、歌舞伎ほどの派手さもなく、まあ、何かこう、まあ、臨機応変にいい対応するように、まあ、狂言の技術というのが作られているのかなというふうに、まあ、僕は思っております。それが一番難しいんですよ。だからどこと交わるかによって狂言方っていうのは脳の中に入ってくる愛狂言の技術と狂言だけでやってる技術と違うわけですよ。ああ、そっか、はい、そういうことですよね、うん、その役割がそれぞれであるというか、はい、まあ、今後こうやって交わることができるんじゃないかなって、僕もその可能性をそれで見せてくださった、まあ、見せられたような気がしているんですけど、まあ、新生狂言といって、まあ、新作のまあ狂言、うん、新しく生み出したまあ狂言というものを、まあ、父が、まあ、私がまあ小学生ぐらいの時にですね作っておりまして、それが白雪姫という作品がありましたんですけれども、今回、まあ、今年で17回忌を迎えましたので、まあ、何か父のためになるような演目をやりたいなというような、今回はもう新作能と言いつつ、新作能楽、または新作能狂言という形僕も思っていて、まあ、本当にいつも能の方に頼って、まあ、僕らが生きている部分も業界としては従来ずっとそういう世界なので、まあ、逆にまあご時世によっては助け合っていくということも含めて、まあ、狂言の中に能が入っているという新しい演出方法というのは今回生み出せたのかなと思っております。今もう配信、あ、今もう8月14日から配信をしております。はい、14日から配信をしているということで、どっかに行けば見るんですね。詳しくは、まあ、ネットで白雪姫と私の野村隊長の名前でも出ますが、はい、吉本興業さんのシルクハットというクラウドファンディングのサイトにて、ご購入いただけますので、ぜひ。僕が補足するのもあれですけども、はい、6月にお父さんのお通じの公演が予定されてたのに、そうですよね、このコロナでなくなってしまって、うん、やむを得ず無観客で収録だけをしてしまったと、うん、そこで皆さんにクラウドファンディングをお願いしたいと、うんうん、そういうことでございますね。はい、さて、では最後ですけれど、高野さんからお知らせがあるということで、はい、はい、私と野村太一郎、京都の林総一郎と重山一平という4人で無限能というグループをやっております。10月の17日土曜日、2時から京都観世会館におきまして、無限の公演をいたします。詳細は間もなく発表されますけれども、ぜひ、皆様お
お時間がある方はご視聴いただきたいと思います。ちゃんとソーシャルディスタンスを保ってですね、公演いたしますので、どうぞよろしくお願いいたします。もう総一郎さんも一平さんもよく存じてるので、もうそれだけでも嬉しいですね。全員知ってるって。なのに毎回スケジュールが合わずにいけないんですよね。もうなんと高信さんに聞いて、いつですか、あーってなってるんですけど、今回は10月の17日、はい、京都でございます。なんとか行きたいです。行かせてください。誰に頼んだか分かんないですけど、お願いします。ということで、今回のカツタロ歌舞伎キュレーションは、坂口孝信さんと野村太一郎さんに来ていただいて、まあ、連獅子のお話、まあ、借境の話、そして能楽のお話、いろいろしてまいりましたけれど、ぜひ皆さんも、なんとか千秋楽まで無事に踊り続けていこうと思っております。ご協力、そして応援、引き続きよろしくお願いいたします。カツタロ歌舞伎キュレーション、今回はトークとして3人でお送りいたしました。お二人ともご出演ありがとうございました。ありがとうございました。